管理会社ですね、管理委託料の 20% 減額を飲んでもらうとともに、区分所有者、つまりオーナーさんですね、に対して管理費の 1.2 倍、1万円の管理費だったら1万2000円、積立金、これ以外 2.9 倍、管理費 1.2 倍、積立金 2.9 倍の増減の負担に対してもらった。一軒一軒総戸数100個ぐらいのマンションです。平成元年の、マンションですね、おすすめもだった。で、